伝説の拳クロアチアブランコ・シカティック。1993年のグランプリ初開催において全くの無名ながら戦慄の全試合ノックアウト勝利により初代 K1 王者に輝いた。兵士として戦場を経験したシカティックは勝負に対する執念には並外れた激しさがあった。伝説の拳クロアチアブランコ・シカティック。1993年のグランプリ初開催において全くの無名ながら戦慄の全試合ノックアウト勝利により初代 K1 王者に輝いた。兵士として戦場を経験したシカティックは勝負に対する執念には並外れた激しさがあった。右のストレートが入った。ダウンです。バナードダウン。さあこれでこちらの形。シカティックの右のストレートでノックアウト勝ち。これが怖いです。